はい、カジダイです。今日はね、初めてのね、二見ポイントっていうことで、これね、リーフの場所なんやけど、ちょっとね、台風の影響でね、結構波入ってきよるけ、ちょっとこれをね、入ってみたいと思うんでね。今もう友達らはね、入っちょるけね、それも一緒に撮影できたらいいかなと思うんで、じゃあ行ってみたいと思います。レッツゴー。
はい、上がってきました。でね、なかなか渋い波やったね。で見てこれ、ウニインサイドにね乗ってしまうと、こうやってね、ここをねウニが刺さるんよ。まあウニおるよって聞いちゃったけ、足をつかんようにして手をついたんよ。手をついたらこれって最悪よね。そこから心が折れてね、あんまりちょっと攻めれんかったからね、動画は面白いのが残ってないかもしれないということでね、なんか北九州の人らがね今入っちゃうけね、ちょっとそれを撮影しとこうかなと思って、セットが入ったら面白いのが撮れるかな。